寝るんやないもん。散々泣いたから。寝かす？寝かすよ。いい？いい。抱いていい？しゃっくり止まらんの。まあ間が空いとけ。いけるかも。足。声かけたらちょっと集中できんねんね。あ、ほんとや。チュパッと。足は敏感やからな。ねえ。足。小指が開いとる。すげえ開くなこれ。まだ若いん。足の。すごいね、確かに。足の第一関節ねえだ。すごいやろ、開いとるやろ。第一関節がすごい。これ毛先がキュンってなると。もう足指毛生えとかって言ったら違う。床の線が見えとだけ。足もな。